んにちは、サンディです。今日は久々のオイルテストの日でございます。そして今日はこちらの商品を使っていきたいと思います。では始めましょう。はい、ってことで久しぶりのオイルテストです。はい、でやっぱりね、国内で買えるものをテストしようかなと思って、で正直に言いますと2つ迷ってたんですよ。いや、今回の商品は全然頭になかったんです。でこれなんか7月ぐらいに発売されてたみたいで、私全然知らなかったのいや多分ね、見たんだけど軽く見てなんか仕方しちゃったんだよね多分ね。そう、ショップで見たんだけど、で私本当はね、本当はマジョリカマジョルカの出た生ファンデってやつですか、あれをね試そうかなって思ったので、ここに手にあるんだけど、でも昨日ねちょっとねなんかいい化粧品ないかなと思って、暇つぶしにいろいろイオンで見に行ったらね、これ見ちゃったのこれ見ちゃったので、これ見たらさ、もう惹かれるじゃん。私とか、私はねすごく惹かれるの、このパッケージ自体もって感じ。そうで、なんだと思って、で書いてあるの、マットって書いてあるの。もうねこれはね買っちゃったよね。そう、マジョリカマジョリカはまた違う機会に試したいなとは思ってるんですけど、ちょっとね今回はねこっちを選んじゃいました。でこれはダボディショップのマットクレイファンデーションです。で色は012です。この色をちょっとチョイスしてみました。ねこれもねメイベリンと同様一回ちょっと手につけてちょっといろいろ回って見たら、もうねすぐなんかすぐねマットになったの。これはねすごい良さそうと思って買ってみたので、100% ねビーガンなんだってこれ。であとはなんかクレイが入ってたり、あとなんだっけお茶ティーツリーが入ってたりとか、すごくね肌に優しいらしいんですよ。なのでちょっと気になってこれを買ってみました。でもう今はねつけてる状態なんだけど、ちゃんとしっかりねつけてる段階も見せていきたいと思うんですけど、これねすごいいいんだけど乾きがめちゃくちゃ早いの。本当にすぐにマットになるのね。なんかいいけど良くないの本当に。それがいいのはもうマット、すぐにマットになるからマット好きにはすごくたまらない。でもちょっとねコンシーラーとか使う人からしたらこの乾きの速さはちょっとね追いつかない自分が。だからコンシーラーをつけたんだけど、今日キスのねキスのこのコンシーラーを使ったんだけどちょっとね浮いちゃったんですよ。だからちょっとそこがね難しいかなっていう感じで、ここがねちょっとねこの商品の難点かなと思います。でも他は本当に良かったので、カバー力ねすごいいいなと思ったのね。フルではないけど毛穴とかちゃんとしっかりカバーしてくれてるし、マット仕上げなのですごく良かったの。赤みとかも結構隠れてるし、まあニキビ跡、でっかいニキビ、赤いちょっと大きいのはちょっとねあまり隠れきれてないんだけど、でもすごくそこはねカバー力がめちゃくちゃ好きでした。で今日はねもうね多分つけ終わったの8時ぐらいだから、8時20分とか、今もう2時間ぐらい経ってるのね。そう、2時間ぐらい経ってるんだけど、いい感じいい感じ、本当にいい感じ、私は好きです。ただねそう、つけるときにねすごい早くつけないと無駄になるの。ちょっとね私ねそこがねこのおでこ付近ここら辺とかちょっとね無駄になっちゃったのね。ちょっと使ってみたいスポンジがあって、でそこでねちょっとデコずっちゃってちょっとムラになったから、本当に素早くつけることがコツです。でなんか顔全体にパパパッとやってからぼかすんじゃなくて、もう箇所おでこだったらパパパッとつけてぼかしてみたいな、でここだったらつけてぼかしてみたいな感じでやらないとちょっと本当にムラになるかなっていう感じです。あとはねすごくびっくりしたのが、まあいろんなね植物っていうか、そう植物が使われてるので匂いがすごいねスッとした感じ、
なんだろうな、なんかユーカリみたいな感じ、わかるかな、なんかスーッとする感じの匂いがします。そういう匂いがちょっと苦手な人はあれかもしれないけど、すごい敏感だったりする人はね。でも私はそういう匂いが大好きだから、ユーカリとかそういうの大好きなの、スーッとする匂いが大好きだし、ハーブとかも大好きだから、これは匂いはすごく私は好きだったのね。なんか最初だけほんのり香ってくるの、多分一番最初だから。でもその後あんまり気にしない。まあ私鼻炎だからだから、鼻炎からだから、鼻炎からだから、ん？鼻炎からかもしれないけど、まあでもいい感じ、そこもいい感じだからちょっとね、はい。あとはちょっと一日送ってみてみたいと思います。で今回はプライマーなんですけど、レブロン使っています。そしてこちらクナイプのオイルバームも使っています。これね、なんか化粧崩れ防止にもなるらしいので、ちょっとだけ使ってみました今回は。そして軽くベーキングしてあります。セザンヌのソフトルーズパウダーを使っています。これは01番になります。セミマットの方です。ピンクの方はねちょっとねラメ感があるのでやめました。まあそんな感じで今日は一日ちょっと送ってみたいと思います。あ、すごいいい匂いしてる。なんか本当にこれね、お茶とかなんかいろいろいろんな葉っぱが入ってるんですけど、その匂いがしててすごいいい。ちょっとね色を変えました。こっちの方が多分伝わりやすいから。そうね、今ね朝の8時なのね。だからどんどん明るくなっちゃうから、太陽の光で調節しにくいから、ちょっとちょいちょい色を変えたりするかもしれない。なんかこれカバー力すごくいいと思う。なんかインスタグラムでレビューしてる人いたのね。でカバー力はなんかロレアルとあまり変わらないって言ってた人いたの。でも私的に全然こっちの方がいい気がする。これやっぱりね、人によってね意見が違うと思うから。すごく綺麗。なんかこのファンですごい何つけ心地がすごい軽くて、私マットでカバー力めちゃくちゃいいって思えるのはフルカバーでね、キャットボンディなので、でもそれの悪いところはつけ心地が本当に重くて、本当になんか厚塗り感が出ちゃうの。でもこれ全然出なくてすごい軽いのに、こんな感じわかる？これ赤い箇所あるんだけど、すごいカバーしてる。めちゃくちゃいいこれ。わお、綺麗。そして本当にマット、見えるかな？全然この何テカリがない。どうしたらわかるかわかんないけどテカリがない、本当に。あ、すごい匂いする。何これ、もうこれ多分だけど今年のお気に入りに入るかもしれない。こんなの日本で買うの本当に最高じゃん。まあレブロンは私の中では殿堂入りしてるからレブロンのはねあれなんだけど、やだ、これも最高。はい、でこんな感じでファンデーションが終わりました。でまあニキビはちょっとね隠れきれないけど、でも赤い部分はいい感じになってるかなと思います。で毛穴もいい感じに隠れてます、ここら辺が。だからこれすごくいいね。でもまあ超フルカバーではないかな。うん、確かにロレアルぐらい、ロレアルよりはカバー力あるかなとは思います。だからその中間って感じ。でも全然いい、これ私的に好き。あとはどれくらい持つかで思うのは、多分乾燥肌の人には絶対合わないこれ、うん、絶対合わない。これはね多分乾燥すると思う。やっぱマット系は多分ね
乾燥肌には向いてないかもしれない。はい、皆さん、ちょっと時間が経ったので、途中経過を見せていきたいと思います。で、今もう午後の1時半ぐらいになります。で、ちょっとね、鼻のここら辺がちょっと剥がれちゃってる感じがして、メガネ跡はもう、メガネはね、もうしょうがないなと思ってます。私が使ってるメガネがすごく重いので。で、あとのここら辺はなんか取れた感じはそんなにしないかなっていう感じです。はい、で今の時間がこんな感じです。お直ししてないです今日は。で、ちょっとね思ったのが、明日もう一度取り直したいなと思って、なんでかっていうと、やっぱりね、下地はねちゃんとしたやつにしようと思って、まあレブロンもそうなんだけど、この毛穴のやつもちゃんとやってみようかな。やっぱりやった方がいいかも。なんでかっていうと、なんかね、鼻の持ちがあんま良くないかなってって感じです。ごめんなさい、アップで。ちょっとね、まあお直ししないのもそうなんだけど、なんか取れてきちゃってる感じがするんだよね。でもね、他のところは持ちがいいんだ、結構。だからもしかしたらこれが邪魔しちゃったのかもと思って、明日もう一度撮ります。でもとりあえず今日は夜までもう、夜までちゃんと撮って、そして明日もちょっとちゃんと下地ちゃんとして変えて撮ってみたいと思います。はい、皆さん、今日は2日目です。昨日したんですけど、ちょっとね、用事が入って一日中家は開けてて、カメラも持ち出せなかったので昨日はできなかったんですけど、今日ちょっとオイルテストしていきたいと思います。で、昨日もつけたんですけど、このファンデーション、分かったことが、これ下地なくていいのかもしれないっていうのが分かりました。なかなか合いそうな下地がなくて、で今日は保湿だけしました。化粧水つけて、で、保湿クリームだけなので、ま、今日は最近ずっと使ってるガルニエの、クリームを使っています。でも日本だったらこの、アンブリオリスっていうクリームがあると思うんですけど、これ昔よく使ってて、もうなくなっちゃって、でちょうど視聴者さんがそう、これいいよっていうのをおすすめしてくれて、あ、そうだ、サンプルがあったと思って、小さいのは。なのでもし、ガルニエはちょっと買いづらいと思うので、こちらもおすすめします。これね、このファンデーションかなり乾燥するんですよ。全然混合肌の人にも、多分皮脂多い人でもすごい乾燥させるようなファンデーションだなと思ったので、今日は本当保湿だけして、下地何もつけてない状態です。そしてパウダーもしてないです。今日はパウダーしたいんですけどね、あんまりパウダーするとなんかそれも合わないのが、あんまり調子良くなかったんですね。そう、だからパウダー、下地パウダーいらずっていうぐらいに本当に、まあでもちょっと今日一日送ってみたいと思います。今ね、あんまり触っちゃうと取れちゃう気がするんだよね。ちょっと取ってきちゃってるんだよね。ちょっと難しい、このファンデーション。まあちょっと今日一日送ってみたいと思います。はい、でちょっとお出かけして帰ってきたんですけども、ご飯を食べたのだから取れてるんだけど、ファンデはまだ全然大丈夫そうです。崩れた感じしないです。で、また2時間3時間ぐらいしたらまた撮ります。はい、ただいまこの時間です。ですね、なんか皮脂はないんですよ。テカリ感は全くなくてすごくいいんですけど、しかも今日ちょっと暑かったり寒かったり、なんかもう温度差がすごいひどいんですけど、ちょっとね、落ち方がなんだろうな、毛穴に詰まってきてる感じ
するから、なんか落ち方がちょっとロレアルっぽい感じがします。うん、ちょっとね、似てる気がする。ロレアルだったか、ケイトだったか、メイベルだったのか、そう、ちょっと忘れちゃったけど、すごく似てるし、こことかね、ちょっと剥げちゃってる。なんかここのとこに詰まってるって感じ、なんか毛穴にすごい入り込んでる感じがしますね。まあもう少し時間を見たいので、ちょっとパウダーしてもうちょっと時間を見ます。また 2,3 時間ぐらいで、次でもう終わりにしようと思います。今日は結構朝の8時とかなんかそれくらい、9時かな、9時ぐらいにつけたので、はい、5時ぐらい、5時か6時ぐらいに見て終わろうと思います。はい、ということで今の時間がこんな感じ、あ、じゃあこっちかな、こっちかな、こんな感じです。で、そう、あれからね2時間3時間経ったんですけど、今見た感じですが、パウダーしたんですよ、ちょっとルースパウダーを。でもさすがにテカってきましたね。テカってきたのと、ちょっと取れてきたかなっていう感じです。だからこのファンデーションすごい好きなんですけど、結果的に結論を言うとすごい好きなんですけど、ちょっと取り扱いにくさがある気がします。すぐに乾くから本当にマット感はすごくあるし、そこはすごいいいなと思ってるんですけど、もうマットすぎて、もうなんか下地選ぶのがすごい難しいなと思いました。でもまあ、持つには持つけどどうだろうっていう感じで、正直言うとって感じですね。なのでこのファンデーションは、まあ、まず乾燥肌の人は絶対ダメだし、普通肌っていうか、普通肌の人も多分乾燥しちゃうし、皮脂多い人でも、私みたいに皮脂多い人でも乾燥しちゃうので、多分相当保湿のあるプライマー使わないとこれちょっと持たないかなと思います。ここまで見てくれてありがとうございました。また違う機会にね、また違うファンデーションを試していきたいなと思います。何かね、これ試してみてくださいとか、これレビューしてくださいっていうファンデーションがございましたら、ぜひ下の方にコメント残してくれると参考になります。そんな感じで今日はありがとうございました。ではまたねー。